大麻解禁したバンコク。日本人の購入は違法？山林生活。どうも、おはようございます。山林生活チャンネルの管理人、山林生活です。タイを含む東南アジアは欧米人にも人気のスポットなんだそうです。年中暖かく、物価も安い。バックパッカーが多く訪れる場所です。東南アジアに旅行をする男性は女を買うイメージがあります。実際に売春ツアー的なものがあったわけです。そしてそれはまだあるのでしょう。東南アジアに行くすべての人がそれ目的ではありませんが、少なからずそっち系のお遊びのために渡航する人はいるのでしょう。また売春と並行して薬物に手を出す人もいるようです。かつてはゴールデントライアングルと呼ばれる地帯がタイ北部にありました。ミャンマー、ラオス、タイ北部のメコン川流域で血種栽培や覚醒剤の密造が行われていました。貧しい農家の人が稼ぐために血種栽培に手を出していましたが、サトウキビやお茶、コーヒーなどの代替作物を提供することで、ゴールデントライアングルは徐々に衰退しました。タイでは消滅したとも言われています。しかし、ミャンマーは様子が違うようです。ミャンマーは民主化が進んでいましたが、コロナが蔓延するタイミングでクーデターが発生。現在も軍事政権が掌握しており、不安定な状態が続いています。それにより薬物を製造する人が増えたそうです。ミャンマーからラオスを経てタイへ、そして世界に薬物が運ばれているようです。一時期流通が減っていたものがこの期に増加。供給過多により安価で入手できるそうです。日本では 1g あたり6万円のものが、こちらでは6000円くらいが相場なんだとか。タイは覚醒剤やコカイン、アヘンは違法ですが、日本と違って入手しやすいため、それ目的で渡航する人がいるようです。覚醒剤使用は依存性が強いため、再犯率も高いです。人間やめますか？の広告通り、覚醒剤を使えば日本での社会復帰は不可能です。そのためこれに手を出す人は少ないようですが、同じ違法薬物でも大麻は緩いようです。大麻の依存性がそこまで強いわけではなく、また健康を害するほどでもありません。むしろ健康的と考える人もいるようで、国によっては医療に使っているところもあります。日本でも覚醒剤と比べると入手しやすく、若年層の使用者が年々増えているんだそう。しかしゲートウェイドラッグの側面もあり、日本では大麻取締法により所持、常時は違法です。タイは大麻合法国に舵を取りました。数年前に医療用で解禁し、2022年6月、自宅での使用、栽培が合法となりました。大麻解禁元年、南国の暖かいところで、ハッピーガンジャでキメキメできるってわけではないようです。今回解禁されたのは医療用の使用が認められただけで、娯楽目的の使用は違法です。しかし医師の診断が必要ではなく、サプリメントとして使用できます。医療目的か娯楽なのかは判断が難しいため、曖昧なままとなるのでしょう。こちらは麻生区にあるマリファナショップ、スクンビット通り沿いにあります。ひっきりなしに客が出入りしています。ちなみにカオさんの方では移動販売の大麻ショップがあるんだとか。カオさんも麻生区も外国人が多くいる地域です。果たしてこれらの店が医療用として売っているか微妙なところです。購入に身分証を提示する必要はなく、使用も公共の場以外であれば問題ないそうです。そもそもタイ人は自宅栽培ができるので、この手のショップは観光客向けなのでしょう。
あくまでも医療目的での使用と限定されてますが、大麻解禁の本当の理由は外国人観光客誘致のためのようにしか思えません。店を出入りしていたのは欧米人だけで、アジア人は見かけませんでした。日本人もいません。そもそも合法化されたタイで日本人が大麻を使用した場合、処罰されるのでしょうか。在タイ大使館のウェブサイトには次の文章があります。日本では大麻取締法において大麻及びその製品の所持・常時については違法とされ、処罰の対象となっています。また同法は国外犯処罰規定が適用され、タイを含む海外に居住する日本人が大麻の栽培、輸出入、所持、譲渡等を行った場合、同様に処罰対象となることがあります。国外犯処罰規定とは、国外でも日本の法律が適用される犯罪のことです。例えば通貨偽造を国外で行ったとしても罪に問われるってわけです。ちなみに賭博罪は国外犯処罰規定に含まれないため、海外でカジノに行っても罪には問われません。大麻取締法は国外犯処罰規定に含まれますが、大使館の書き方は処罰の対象となることがありますと断定せずに、歯に物が詰まったような言い方です。このような言い回しになっているのは、国外犯処罰規定により逮捕された前例がこれまでないからです。覚醒剤は使用も罪に問われますが、大麻の使用は罪に問われません。大麻使用が罪に問われない理由は、日本国内には大麻が自生しており、また免許制で大麻農家もあります。野焼きなどでたまたま使用してしまう可能性を考慮して、使用の罪は問わないとなっていると聞いたことがあります。使用が罪になるなら尿検査で判断できますが、日本に持ち帰るなどしない限り、所持や譲渡があったのかわからないため罪に問えないのです。でも法律では違法行為、大麻を合法的に使用するためにはタイ人になるしかないようです。タイのコンビニではこのような製品が売っています。健康食品的な立ち位置なのでしょう。糖水成分である THC の含有量が 0.2% 未満であれば大麻製品を売れるそうです。スナック菓子にもなっています。これらはコンビニで普通に売ってるんです。またマリファナを入れた料理を提供している飲食店もあるようです。日系スーパーでも普通に取り扱っています。所持・譲渡が違法ならば、この商品を手に取った段階で所持となり、国外犯処罰規定の大麻取締法違反で犯罪者の仲間入りになるわけですよね。というか日系スーパーが取り扱っても問題ないのでしょうか。大麻取締法では次のようになっています。第24条の2、大麻をみだりに所持し、譲り受けまたは譲り渡した者は5年以下の懲役に処する。ここで重要なのはみだりにって言葉です。みだりにの意味はむやみやたらにですが、法律用語では法定除外事由がないのにという意味になります。研究や麻製品の製造のために日本でも免許制で大麻栽培が可能です。大麻取扱者であれば所持・譲渡ができますが、免許のない人は大麻取締法違反となります。つまり日系スーパーは免許者なのかもしれません。まあ仮に免許者じゃなかったとしても取り締まりはされないのでしょう。そもそも海外では所持の確認ができないため捕まえられないのです。そう、検挙できないだけ。そんなわけで野放しになっています。
国外犯規定が誤報告で適用されるかについて、誤報告であれば適用されないと考えている人もいるようですが、国外犯処罰規定の刑法第2条は、日本国や日本国民の法益を守るために存在する法律です。つまり大麻所持が日本国にとって不利益を与えるってことなのでしょう。そうなると違法国、合法国に関係なく国外犯規定が適用されるのではないでしょうか。まあ合法国において所持、成就が日本の不利益になるとは思えず、刑法第2条を適用させるのは無理筋ですが、一応決まりなので使用しないのが無難でしょう。最近は SNS で発信する人が増えております。大麻使用しました的な動画をアップする人もいるでしょう。使用するためには所持をしなければなりません。情報化社会となった今、国外犯処罰規定の大麻取締法違反で逮捕される YouTuber が現れるかもしれません。また今後はタイからの帰国者で大麻所持で逮捕される人が多くなりそうです。ということで、チャンネル登録、高評価よろしくお願いします。このチャンネルはご覧のスポンサーの提供でお送りしました。